の美しい子国はクロアチアの国家。元はクロアチア社会主義共和国の成果で、1991年にユーゴスラビア社会主義連邦共和国からの独立宣言とともに国家になった。オリジナルの歌詞は、ハーバーツかドームビナの代で1835年に詩人アントゥン・ミハノビッチによって書かれた。曲は、セルビア辺境の住民で作曲家。 オーストリア・ハンガリー帝国軍中佐、ヨシップ・ルニャニンにより1846年に作曲された。ガエターノ・ドニゼッティのオペラ、ルチア・ディ・ランメルモールの曲を元にしたと言われる。今の構成は1891年にバトロースラブ、リヒター・ネガーによって、火星、楽譜が作られ、同年リジェ・パナーシャのタイトルで、クロアチア国家として初演された。それ以来若干長くなった今のタイトルと、 歌詞の少々の改正が施された今の状態で知られている。リジェパナーシャドームビノ、オイジュナカゼムルホミラ、ステアスレイブジャドビノ、ダバイバズダスレトナビーラ、ミラカノシナムスラブナ、ミラシナムティジュディーナ、ミラクーダシナムレボナ、ミラクーダシプラネナ、テイッチードラボ、サボテイッチー、ニットティドナブシルグビ、シンジモアスフィーギチューレッチー、 ダースフォハナロードハーバットルビー、ドークミューンジャイブサンスグリッチ、ドークミューレスブラビーエ、ドークミューマシブグロバッククリージャ、ドークミューゼボセルツェビジ、私たちの美しい古国、王、勇敢な親愛なる国よ、ふそが気づいた祖国の栄光よ永久に幸せであれ。親愛なる祖国は、私たちの唯一の誉れ親愛なる祖国は、ただ一つ親愛なるは、祖国の平原親愛なるは、 祖国の山々ドラーバ川、サバ川は流れよドナウ川は勢いを失うな、青い海よ、世界に語れクロアチア人は祖国を愛するということを、太陽が大地を温めるときも嵐が歌詞に直撃するときも、愛しき人が死んでしまったときも私たちの心臓が鼓動するそのときも、ありがとうございます。